通り過ぎていた川に降りてみよう。見過ごしていた麓を歩いてみよう。忘れていた路地に入ってみよう。懐かしいぬくもりがある。新しい発見がある。豊かな水と大地に恵まれた久留米。そこから絶えず新しい価値が生まれ、次世代に受け継がれてきました。実り紡ぐ久留米。それは久留米で生まれた。明日の活力に出会う旅です。かつて千歳川と呼ばれ、永遠の命の象徴だった筑後川。239を数える支流を集めて筑後平野を潤し、時に氾濫を繰り返しながら久留米一帯に豊穣の大地をもたらしました。筑後川に並行して東西に箕面山地が伸びています。山を背にした水の湧く大地。安全と豊かさを求めた人々の営みが古くからありました。この豊かな実りこそ命の源、創造のルーツです。豊かさから神々が生まれ、富が生まれ、町がにぎわい、独自の文化が実りました。文化の成熟は新しい世界を開く力となりました。今、人と自然との関わりが見直される新しい時代。久留米は豊かな実りを未来へと紡いでいます。実り紡ぐ久留米。それは久留米で生まれた。ルーツを探し、明日への活力に出会います。